文京区区議会議員の海老沢恵子です。通教室にエアコンはもちろんですが、体育館にもエアコンをつけてほしいと要望しました。体育館は子どもたちのスポーツにも使われますが、災害時の避難所にもなるので、そこにエアコンをつけてほしいと要望して、2年越しでやっと今すべての小中学校の体育館にエアコンがつきました。